伸ばしてもらって、反対側の手で肘部分ぐらいを押さえてもらって伸ばします。その時にここがしっかり伸びてる、この肩の部分が伸びてることと、あとはこっちの肩が上がってこないようにしっかりまっすぐな状態で伸ばしてください。でこの時に、まあ、痛すぎたりとかちょっと力強くやりすぎて痛いなって思う方はちょっと緩めて、自分がこう痛気持ちいいな、ちょうどいいなぐらいのところで止めて、だいたい10秒から20秒ほど伸ばしてください。反対も同様に行います。このような感じでやってみてください。